こんにちは。特別定額給付金のコーナーですけども、今回はですね、一時支援金がなんか毎月20万円支給されるという制度が、このまん延防止等なんとかかんとか、いわゆるまん防でですね、決まりそうだということでございます。主にはですね、まん防に、影響する一部地域になります。そしてですね、これは知事の判断によって広がる傾向もあるんですよね。重要なのが、まん延防止措置の地域と取引のある、ね、業者さんも対象となることなんで、結局これ全国じゃないかってことになるんですよ。さあ、そこでですね、じゃあ飲食店と取引のある業者に限られてるんで、自分には関係ないやと思ってそこで終わるんではなくてですね、実はこれをね、自分にも適用されないかどうかなっていうことを考えることができるんですよ。例えば仕事を全くされてない方、ね、こういう方でもこれを活用することができるんですよね。毎月法人なら20万、個人事業主なら10万、毎月これが支給されるということが、もしね、このまま決まると、これはですね、多くの事業者さん助かるんではないかなと思います。ただ残念ながらね、このことを知らない方って非常に多いんですよ。もしくはこれから、まあ、テレビや報道などで知ることになると思いますけども、多分私がこの動画を上げるまで知らなかったって方が大半じゃないですかね。毎月10万とか20万が振り込まれるわけですよ。じゃあこういった情報とどのような手続きをすればいいかってことを事前に把握して、それをお知らせするという形で、まあコミッションを得ることもできるというのが、自分は全く仕事をしていないんだけどっていう前提の方なんですよ。そうなんですよ。お勤めになってる方とかお勤めになってない方、さまざまいますけども、全ての方100人中100人にこの情報を活用する方法があるとしたら、これを誰よりも早くお知らせすること、そしてどのような段取りをしてね、それを10万とか20万の支給を受けるのかってことをお知らせすることプラスですね、できればその処理を仕事としてやってあげることによって、例えばね、毎月20万法人が受け取るようでしたら、そこから例えば毎月1万円くださいよって計画でやるとか、もしくは手続きのコミッションを3万円とか5万円ってことをいただいて、その手続きをしてあげるとか、手続き代行ですよね。こういうことをすると、例えば飲食店経営されてる方なんて、書類のことなんてね、とってもじゃないけど忙しくてできないし、それから書類のことに結構ね、苦手意識を持ってる方もいるんですよ。まあ、ですんで、そういうことを代行してあげるって形です。さあ、ここでですね、仕事を全くしない方って前提で申し上げました。失礼な言い方になるかもしれませんけども、仕事をされてない方、時間がある程度あると思うんですよ。その時間で今回の10万円、20万円、継続支給の要件をきちんと把握して、きちんと説明できるように咀嚼して、そして時にはね、補助書面などを作ってですね、そしてそれをプレゼン資料として、いろんなところに交渉に行けばいいんじゃないかなと思います。こうやって仕事って出来上がっていくんですよ。直接、この補助金とかね、助成金っていうのを受け取るための手続きをしたいんだけども、とてもじゃないけど忙しくてできない。とてもじゃないけど複雑に見えて苦手意識があるっていう方に対して、お手伝いするという形でね、サポートに入ってあげる。こういうふうな中間業務をこれからもっともっとね、活用していけると思いますんで、あ、自分には関係ないやと思って、何にも個人には支給されないじゃないかっていうところが終わるんじゃなくて、そうか、こういうふうな事業者さん向けの支援策でも、使い勝手が悪いと感じて、最初から諦めてる方がいらっしゃるから、その方のお手伝いをする形で、瞬間的にその方の、いわゆるね、協力者になることによって報酬を得るっていうふうな形があるんだなって気づいていただければと思います。言ってみればコンサルティング業なんてのは、コンサル業ってのはそれをずっとやってるってことですからね。だから誰かの相談事を受ける、誰かの話を聞いてあげる、まさにコンサルティングじゃないですか。これはね、今まで実績も何もない方でも誰でもできると思うんですよ。ぜひね、この今回のコロナ禍におけるいろんなね、措置とか補助金、助成金、無数に出てますよね。事業者さん向けだから関係ないやと思って終わっていたらダメなんですよ。それをなんとか食い込めないかな、なんとか自分のところにも、まあ、おこぼれをね、頂戴できないかなっていう形でやってみると、結構な収入になるんですよね。立派なコンサルティング業ですからね。まあ、ということで、私はね、思うんですけども、今までそんなことやったことがないよって方こそやらないと、今までやったことがある方だけで独占するものではないと思いますから、今までやったことがない方がこうどんどんね、その市場に参入してくることによって、市場は流動化し活性化して、より良い制度が出来上がっていくと思います。そうなんですよね。だから自分には関係ない、高嶺の花だ、手が届かないって思っているのは自分だけなんですよ。私から見ると、あなたもやればいいのにってことばっかりでございます。ということでね、今回は飲食店取引先に毎月20万支援金給付金の情報でございました。こういった情報を私はこれからもね、お伝えしていきますので、
ぜひご活用いただきたいと思います。で、私は特にねこの中間業務やりませんけども、やり方をねお伝えすることができます。もう私がやったらね結構取れると思うんですけども、私はまたね皆さんに別の形でお役に立ちたいと思ってますんで、ぜひね私がやらないうちにどんどんどんやっちゃってください。ちょっと話の筋が分かりにくかった方はね、メッセージをいただければと思います。それでは行ってらっしゃい。